はじめまして、私の名前はユノです。20歳です。東京に住んでいます。はじめまして、私の名前はカイトです。19歳です。大阪に住んでいます。よろしくお願いします。はじめまして、私の名前は石川です。19歳です。東京に住んでいます。私の名前はゆうちです。19歳です。川崎に住んでいます。よろしくお願いします。はじめまして、私の名前はみーです。20歳です。札幌に住んでいます。私の名前はゆいです。19歳です。福岡に住んでいます。よろしくお願いします。はじめまして、私の名前はおです。19歳です。名古屋に住んでいます。私の名前はあいこです。18歳です。京都に住んでいます。よろしくお願いします。はじめまして。私の名前はナナです。18歳です。川口に住んでいます。私の名前はさくらです。20歳です。横浜に住んでいます。私の名前はよりです。18歳です。広島に住んでいます。よろしくお願いします。鳴らす